はい、レイディは、ケンネルコフと診断されました。それでこんなお薬8日分、出ました。1日1回の粉薬です。この粉薬はこうやってスポイトで飲ますようです。はい、ケンネルコフの薬をまず小皿に移します。少量の水で寝るの。はい、スポイトではなくこうやってやってみます。玉にして、飲めた。どう？ここで、はい、ペラペラして。飲めた。飲めたわ。ケンネルコフの薬は味で飲めたよ。好き嫌いがあるそうです。飲めてるわ。じゃあ玉にして口の中入れてみよう。おいしい？病院帰りのレイリーはちょっとまだまだ不安げな感じです。怖かったですね。飲める。飲める。この子大丈夫よ。しっかり、飛んできた。これ落とさんと全部食べよう。めっちゃこぼしとる。まあ多少全部飲まんでもロス覚悟の上でってことだし。でもかなりロスしとるよ。はい、これ。ダメじゃん。好きな味やったんやな。なんて食いしん坊なの？めっちゃ舐めた。はい。っていうか皿ごと舐めさせた方が早いんじゃない？皿ごと舐めさせても大丈夫やったね。これやったら。ここにも落としたんだけど。全然 OK。全部舐めました。はい。はい、ということでケンネルコフの治療薬第1回目成功です。